皆さんどうも、ゲーム研究会のエミです。今回はチャプター4の激ムズミッションレッドガン部隊迎撃を回復禁止で S ランク取れたので、クリアできない方は立ち回りの参考程度に良ければ見ていってください。動画の最後に今使ってる機体のパーツも載せてます。簡単にコツを説明すると、ザコたちは肩のプラズマミサイルをマルチロックで倒して、四脚やミシガンはレーザーランスがめちゃくちゃ強いのでぶっ破すれば勝てます。あと増援が来た時のヘリは必ず先に撃ち落としましょう。どうしても勝てない場合は火炎放射器なども有効みたいです。エクスパンションも有効活用していきましょう。ということで最後までどうぞ。
はい、かなり被弾しましたが S ランクを取ることができました。皆さんも頑張ってみてください。少しでも参考になった方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それじゃあバイバイ。